たくねえ、死にたくねえよ。死に行く者の名など聞く必要はありません。まあ食え食え、俺のおごりだ。遠慮すんな、じゃんじゃん食え。あんたのおごりって何よ。バファスが作ってくれたんじゃない。残すなよお前ら。ああ、分かっとるがな、飯は一粒も残さへんて。まあいい子ね、ガルドちゃんたら。でもいつも言ってるでしょ、ご飯は農家のおじちゃんに感謝しながらしっかり噛んで食べなきゃ。ほらほら、バンヌちゃんも噛まずに飲み込んだらねえよ。おかわり。どんとこい、どんとくい。まあ昼間からよくそんなに食べられるね。君たちの胃袋は私たちの英知の及ばない高次元にでもつながっているのかな。なんや、やらはん食わへんのか。いらんならワイがもらうで。やらはんのエビフライもーらい。あげませんわよ。アリンのエビフライを俺にくれ。俺んとこのトロトロのタルタルもいいんだが、お前のウスターがけのエビちゃんも捨てがたい。あんたにもやんないわよ。この男どもはまったく、もう油断も隙もあったもんじゃない。私の食べ物はお米一粒、砂糖一さじだって私の胃袋のもの。絶対絶対不可侵領域ビーチャ。うん、愉快な君たちにご褒美だ。私のエビフライをあげよう。お、ラッキー。うひゅー、タルタルソースたっぷりや。おきりやで、ハラ姉さん。あらあらあら、うちのガルドちゃんによくしてくれてありがとう。これからも仲良くしてあげてね。お待ちになって。私はあなた方を仲間と認めた覚えはありませんわ。第一、ザンクの手下だった方を信じられるとお思いですか。だから食が進みませんのよ。こらまた正論やな。まあしゃあない、ザンクの残虐さはペンさんの中でも結構有名やったしな。まあワイの旦那への男惚れっぷりは生き方で証明するさかい、見といてくれや。どうぞご勝手に、ごちそうさま。キュイ、ちゃんとあなたの分は用意してあるんだから、残り物なんて食べちゃダメですわよ。調子のいい男なんですの。昨日まで敵だったのに、私この人好きになれませんわ。そもそも女神と邪神って何なの。いきなり高度な質問だな。だってお客さんがいなくてちょうど暇だったんだもん。お兄ちゃんたちは女神を復活させようとしてるんだから、きっと詳しいんだよね。もちろんだ、教えてやれアリ。また私に丸投げして。知らないの。だから光と闇が。お困りのようだね。私が教えてあげようか。おう、頼んだ。女神と邪神は元々は仲のいい夫婦だったんだ。本当？ああ本当さ。夫婦の間にはたくさんの子供もいた。山の神、海の神、火の神、水の神、他にも風呂の神、台所の神、トイレの神なんかがいた。本当か。嘘に決まってるでしょ。ところがある時、夫婦は些細なことからいさかいになってしまう。些細なことって。味噌汁の具の好みだよ。女神はジャガイモを入れるのが好きだったけど、邪神は嫌いだった。
俺はずっと我慢していたんだと、ついに怒った邪神。なら最初からそう言ってくれればいいじゃないと女神も怒った。こうして二人の関係は急速に悪化し、離婚に至ってしまったのだったと。へえ、だから女神と邪神は仲が悪いんだね。そうそう、可愛さ余って憎さ100倍ってやつだよ。細かいところは省いたけど、大体こんな感じだね。やっぱり妖精研究家はいろいろ知ってるんだね。そうだ、今度欲しい専門書とかあったら私に言ってよ。値引きはしないけど、どんな本でも入荷してあげる。お、じゃあその時はお願いしようかな。それじゃあ毎度。あら、助かったわ。でもよくとっさにあんな作り話ができたわね。感心しちゃった。大したもんだな。俺も思わず信じそうになった。それはあんたが単純すぎるだけでしょ。ところでさっきの話、作り話にしちゃやけにリアルだったな。味噌汁のくだりなんか特に。さっきの話全部作り話だと思うかい？え？真実は神の味噌汁ってことさ。あ、お兄ちゃん、コンコンコン。今日も香ばしいお金の匂いがするね。今日の情報はこのお値段だよ。買ってく？竜医の谷にフューリーがあるらしいよ。でもフューリーを中心に竜巻が発生するみたい。吹き飛ばされないように気をつけてね。なるほど。んじゃ、竜医の谷に向かうか。ありがとよ。なんて強い風だ。目を開けるのもやっとだぜ。気のせいか。今何か。どうしたの？向かい風にならないうちに進みましょう。ああ、ちと催した。小便してくれ。はあ、ちょっと。あなた緊張感ってものはないんですの？ああ、ワイもや。奇遇やね。旦那、ここは一丁ケーキをスレションと行きまっか。おう、上等だぜ。派手にぶちかまそうぜ。すっきりした。いこぞよ、お前ら。寄らないでくださいまし。何がだ。行こうぜ、ガルド。あいよ、旦那。あんた最低。手ぐらいどっかで洗っときなさいよ、エンガチョ。なんだか釈然としませんわ。胸騒ぎがします。行きますわ。終わりですわね。さて、お覚悟を。やるで。行くよ。いい感じだ。捕まえてきょ。
さつさつさつ。この気配はまさかこれは罠では。だとしたら覚悟はいいんだな。行きますわ。芝居だね。詳細データを。よし覚悟しな。やるで。芝居や。どうやらこの奥のくせに。おお、全身アルノミア。ゴーゴー、決まってゴー。ガルドちゃんたら元気がいいこと。元気にもなるわ。こんなべっぴんさんたちに囲まれてんやからな。え、もしかしなくても私のこと？いや、おそらく私のことだろう。二人ともべっぴんやって。もちろんティアラハンも。私、軽々しくそのようなことを言う男性は嫌いですわ。やるな、ティアラハンは真面目やな。めちゃくちゃ喋ってねえで行くぞ。おーい。あのアホらしい物言い、やはり演技に違いありませんわ。となるとやはりこの先は罠。さつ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 。させるようなタイミングでいちいち邪魔すんな。クソがババイル女が。いい。でもダメ。ちょっと待ってください。そっちこそこのタイミングでドキッとするようなこと言わないで。とにかく皆さん、ガルドさんから離れてください。なんだか嫌な予感がします。まったく
ケツの穴の小せえ女だな。俺様が仲間と決めたんだ。俺がルールだ。問題ねえ。そんな私は皆さんの身を案じて。彼からは敵意を感じない。むしろノリがいいだけ。分かりやすくて好きだよ。私もガルドのこと嫌いじゃないわよ。キアラ、あんたが個人的にガルドを嫌いなだけでしょ。おおきに、ハラハ、アリハ、愛してるぜ。もちろんティアラハもな。ティアラハ、危なかったな。ガルド、大丈夫か。こんなことで感謝なんてしませんわよ。芝居ってことも考えられますわ。それで構えん。わいは感謝されるために助けたわけやないからな。男だ、ガルド。そんなことより、こいつは。サツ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 。お前はエフォール。こんにちは。エフォールのパートナー妖精のカリンです。今日もじゃんじゃん通訳していきたいと思います。やはりあなたたちでしたか。分かっています。ガルドさんと手を組んだのでしょ。知らん知らん。こんな嬢ちゃん知らんがな。つうかずっと俺らをつけてきたのかよ。お前はストーカーかい。サツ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 。エフォールはあんたらが生きてる限りどこまでも追いかけて殺すとエフォールは申しております。相当恨まれてるようだね。一体この可憐な少女に何をしたんだい。何もしてねえ。俺は被害者だ。ねえ、あなた前にフューリーには興味ないって言ってたよね。ならどうして私たちを狙うの。サツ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 。あんたらみたいに仲間でつるんでないと何もできない雑魚は見ててイラつくんだよ。仲良しごっこ見せつけてくだらない優越感に浸ってんじゃねえよバカ野郎とエフォールは申しております。寂しがり屋さん。サツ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 。エフォール、またそんなことを。エフォールはこんなに可愛い女の子なのに。ちょっと通訳止まってるけど。ああすみません。戦いこそが目的。戦う以外に生き方を知らない。エフォールはそう申しております。なぜそのようなことを。必殺、撃殺、滅殺。やるしかねえようだな。貴重な機会だ。やらせてもらう。行きますわ。これがやるで。地獄行け。詳細データを。さあ、ディー。さあ、ディー。さあ、ディー。マジカルエディ。お覚悟を。これでいきます。さっいくよ。覚悟しな。アタック行くぜ。アタック。どなたが相手かしら。詳細データを。
マジカルエフェクトグランボス。さて、アタック。いくぜ。マジカル。芝居だね。これ、今度き。もう俺たちを狙うのはやめな。サツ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 、殺されても殺す、それが私の望み。アオライ旦那、サツ。私はエフォール。地獄であったらこの次はお前を殺す。こいつ一体何だったんだ。旦那、世の中にはザンクやこのジョーちゃんのように戦うことしか頭にないやつもおるんや。フェンサーはフューリーを手に入れるため戦わんとあかん。でもワイはそれだけとちゃうと思うね。そうだな、戦ってばっかなんてくだんねえぜ。さっさとフューリーを集めてアリンの願いを叶えて、それでフェンサー生活とはおさらばだ。うん、頑張ってね。ガルドさん、私誤解してましたわ。ごめんなさい。あ、気にすんなよティアラハン。ワイは誤解されやすいタイプなんやから。そんなことありませんわ。非常に稀なことですけど、私の方が悪かったんです。ありがとう、改めて仲良してや。んじゃ、誤解も解けたところで行くか。でも本当にこれしかなかったのか。あ、ティアラおはよう。珍しいじゃん、ティアラが最後に起きてくるなんて。クソ真面目なお前のことだ。どうせフォールのことでも考えてたんだろ。彼女はどうして戦う以外に生き方を知らないなどと言ったのでしょうか。この世界にはびこる悪が彼女をそうさせたのだとしたら、私はめんどくせえやつだな。んなことお前が考えても仕方ないだろう。そうや、むしろそういうこと考えなあかんのは最後にあの子を切ったワイの方や。そういうつもりでは。そういえばガルドさんはなぜあのザンクの元にいらしたのですか。助けられたんよ、ザンクのやつに。フューリーを狙うフェンサーたちに襲われてもうおしまいや思った時、突然現れたやつがバッタバッタと相手のフェンサーやっつけてな。今思えばただの気まぐれやったんやろな。けどワイは一方的に恩義を感じてザンクの手下になった。すぐにヤバいやつや言うことは分かったけど、その時にはもう抜け出せへん状況になっとったんや。そういう事情があったのか。みんな苦労してんのね。私の記憶もちょっとしか戻ってないし。だな。あ、ちょっとしかってことはちょっとは戻ったってことか。あれ言ってなかった。死刑数の塔で頭打った拍子に記憶の一部が戻ったみたいなの。聞いてねえよ。ごめんごめん、私女神様と一緒に邪神と戦ってたみたいなんだよね。思い出したのはそれだけ。頭を打って記憶を取り戻すか。これは非常に興味深い研究材料だ。アリンちゃん、ちょっとこっちにおいで。やだ。
妙な手つきは何？いいからいいから、ちょっとだけだから。うわー、まったく皆さん騒々しいですわね。本当だ。だがそれも悪くはねえだろ。このお値段の情報があるよ。ドカーンと買ってかな。お買い上げサンクス。今日の情報はね、実は結構急がないとゲットできないかも。場所はザワザ平野にあるんだけど、実はトルファがそのフィオリーを狙っているの。あのトルファが？それは本当ですの？そうだよ。しかもアポローネスっていうめっちゃ強いフェンサーが率いてるみたい。何やて、あのアポローネスが？知ってるのかガルト。アポローネスはザンクと同じドルファ四天王の一人。ドルファってパーティー開いてた会社か？ザンクとそいつがそこの四天王だって。ドルファホールディングスは一部上場の総合企業なんだよ。孤児院とか慈善事業にも力を注いでいて、地域密着型のとってもいい企業みたい。コネクションの幅もとっても広いんだよ。確かに地元民が就職したい企業トップ3に数えられている大企業ですわ。噂は本当だったんだな。ヒューリー集めに資金と人材をつぎ込んでいるって。ドルファが競争相手となると面倒なことになるかもしれないな。その通りや。しかもドルファ四天王アポローネスが出てくるとなると、これは相当手強いね。ガルドさんご存知ですの？ワイは直接会ったことはあらへんが、アポローネスといえばドルファの武闘派ナンバーワンフェンサーや。へえ、そいつはザンクよりも強いのか。だったらそいつを倒せばドルファでは俺がナンバーワンだな。なんだかいつもよりやる気じゃない。一体どうしたの？聞いて驚け。俺には今ビッグスケールな野望ができた。四天王を二人も倒せば、そのドルファって会社は人材不足に陥るはずだ。そこに俺がスカウトされてやるって作戦よ。はあ？考えてみろ。ドルファは大企業だ。きっと就職すれば金と飯には困らん。バカね。あんたみたいな小汚いフェンサーを天下のドルファホールディングスがスカウトするわけなんてないじゃない。だいたいあんたサラリーマンになれるの？朝早く起きなきゃいけないのよ。そこまで考えなかった。今のはなしだ。とにかくフィオリーを見つけに行きましょう。みんな気を引き締めてね。どこにもドルファの影も香りもありゃしねえな。ドルファの香りって何よ。香水じゃあるまいし。まだ入り口だもの。もう少し先に進みましょう。ドルファの死角か。やったろうじゃないか。じゃあ行きますわよ。やらせてもらう。
ピアニストのキザ野郎。またお会いしましたね。よかった。あれからあなたたちのご無事を祈っていたんです。私も祈っておりましたわ。またお目にかかれますように。私も。なんや、気に食わんやつやな。カッコつけおってだろ。よし、シャルマン、勝負だ。ちょっとファング、うるわしのシャルマン様に喧嘩売ろうっての？そうです、控えなさい、ファングさん。うるせえ、黙ってろ。こいつだってフェンサーだ。フューリーを探しに来たんだろ。だったら勝負するのが当たり前じゃねえか。いいじゃない、シャルマン様なら差し上げれば。あんたが持ってるよりよっぽど有意義だわね、シャルマン様。ありがとう。君たちの行為は忘れません。できれば僕もこの剣を血で汚したくはない。そうはいくか、てめえなんかに渡すかよ。フューリーは俺のもんだ。さすがだな、おっしゃる通り。こんな奴に渡すぐらいなら豚にくれてやった方がマシや。あ、こら！よっ！どなたが相手かしら。詳細データを。行くぜ。